ヤクルトさん、筒香を舐めていた。随分痩せて雰囲気変わっちゃったな。2安打とも、打てないとされていた速い球だった。速球への対応に苦しんでメジャーに定着できず帰国の道を選び、日本への最適を予期したイースタンリーグでも6試合で17打数3安打。長打は0で、直球に差し込まれる打席が目立った。そうした報告をスコアラーから受けていたヤクルト側は、久しぶりに間近で見た筒香に随分痩せて雰囲気が変わっちゃったなとさらに警戒感を弱め、試合前の打撃練習をベンチからチェックする姿さえなかった。偵察に訪れた他球団スコアラーは米国から帰ってきた選手にありがちだが、速い球に遅れないようにして、スイングに入る時のためがなくなっていると酷評。さらには、筒香の全盛期を知る身内の田代打撃コーチまでまだ本来のスイングじゃないと見切り発車を認めるほどの状態だったはずが、ヤクルト側の落ちる球を拾われるのは避けたい。速い球で押すようにという狙いはものの見事に粉砕された。二塁打もホームランもストレート狙ってたな。三浦の勝ちや、二軍の方がガチってことなんか？ネットレベルの球団って言いたいんか。なろうならニーッと笑った筒香がこれは作戦だったと超セリフの解説始めるところやな。体重は大きく変わってないらしいから痩せたというより引き締めたんやろ。ヤクルトが弱い原因、スコアラーだった。日本の速い球はメジャーの速い球とは違うだろ。まあ打ったの外人投手だしね。さすがヤクルト。ご視聴ありがとうございました。